せいたしました。愛知県警察音楽隊の皆さんによる演奏です。愛知県警察音楽隊は昭和24年1月、県民と警察を結ぶ音の架け橋として発足し、各警察署の開催する交通安全、地域安全などの行事や市町村における公共的な行事で演奏・演技を行い、交通安全、地域安全などについて県民の皆様に呼びかけています。また県下の学校を巡回して演奏会を行い、次世代を担う青少年の健全育成と交通事故防止、犯罪被害防止を目指す活動にも力を入れています。現在はカラーガード隊、フレッシュアイリスを含め40名の編成で、年間の演奏の回数はおよそ200回です。それでは愛知県警察音楽隊の皆さん、演奏をお願いします。皆さんこんにちは、愛知県警察音楽隊です。今からは私たち音楽隊の演奏演技でお楽しみください。まずはじめに、アメリカの作曲家ジョン・フィリップ・スーザが作曲した行進曲、海を越える握手をお送りします。赤い服を着た私たち、フレッシュアリスのフラッグ演技と合わせてお楽しみください。指揮は村瀬隊長です。どうぞお楽しみください。この曲はヘルマン・ネッケというドイツの作曲家により作られた曲で、日本では50年ほど前から運動会の BGM として広く親しまれていたようです。思わず駆け出したくなるような軽やかなリズムと楽しいメロディーをお楽しみください。スポーツの秋にぴったりな運動会の定番曲、クシコスポストです。どうぞお楽しみください。
次は懐かしいアメリカンポップスのヒットナンバーから2曲をメドレーにしてお送りします。1曲目はボーイズ・タウン・ギャングのディスコチューンで日本でも広く知られるようになった君の瞳に恋してる。2曲目はアメリカの女性ボーカルグループスプリームスが1966年にリリースした恋は焦らずです。どちらもテレビや映画の BGM として使われたり他のアーティストによってカバーされるなど現在に至るまでに広く親しまれていますので聞き覚えのある方も多いのではないでしょうか。君の瞳に恋してると恋は焦らずです。どうぞお楽しみください。次はテキーラという曲をお送りします。この曲はザ・チャンプスというラテン系ロックンロールバンドにより
今からおよそ50年ほど前にヒットした曲です。現在でも吹奏楽ではラテン系のスタンダードナンバーとして頻繁に演奏されているほか、テレビの CM などでも使われていますので、皆さんも耳にされたことがあるかもしれません。とてもノリの良い曲なので、皆さんもリズムに乗りながら楽しんで聴いてください。テキーラです。皆さんこんにちは。愛知県警察音楽隊です。今からは赤い制服を着た女性警察官の演技をご覧いただきますが、準備の間音楽隊から交通安全についてのお話を少しさせていただきます。愛知県では昨日までに156人の尊い命が交通事故によって亡くなっております。そこで皆さんにお願いです。まず車を運転される方にお願いです。車に乗られる方は早めのヘッドライトの点灯をよろしくお願いします。最近は日が暮れるのが早くなってきました。じゃあどのぐらい早くライトつければいいのかな。日没の1時間ぐらい前がいいと言われております。今豊橋ですと午後5時16分ぐらいですかね。今日はもう4時に
ですね、午後4時になったらもうヘッドライトを点灯していただきたいと思います。合わせてハイビームとロービームの使い分けをしっかりしていただきたいと思います。ハイビームは100メートル先まで照らすことができます。ただ対向車がいる場合や前に車が走っている場合などは眩しくなって余計危なくなってしまう、そういった場合もございますので、状況に応じて有効的にハイビームを活用していただきたいと思います。続いて歩行者の方にお願いです。外出されるときは必ず反射材を身につけて外出していただきたいと思います。暗くなってから出かけるときに身につけるのではなく、もう家を出るときですね、もう明るいうちから反射材を身につける癖をつけていただきたいと思います。あっという間に暗くなってきてしまいます。夕暮れ時などに事故が非常に多く発生しています。1秒でも早く運転手に、車に自分の存在を知ってもらうためにも反射材を必ず身につけて外出していただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。それでは準備も整いました。今からは赤い制服を着た女性警察官フレッシュアイリスの繰り広げる世界フレッシュアイリスワールドをお送りします。どうぞお楽しみください。
しみいただけましたでしょうか。はい、それでは皆様のお住まいのこの町が交通事故のない、犯罪のない、安心して安全に暮らせる町となるよう、豊橋警察署、そして愛知県警察はこれからも全力で取り組んでまいります。どうか皆様方の変わらぬご理解、ご協力、そしてご支援を賜りますようお願いしまして、愛知県警察音楽隊の演奏演技終わりたいと思います。本日はどうもありがとうございました。愛知県警察音楽隊の皆さん、ありがとうございました。とっても